となっています。あれでもここなんで止めてんのこれ。嘘。嘘。頭おかしいんじゃないのかな。誰が乗って。嘘。ここ置いとく。頭おかしいんじゃないのかな。ここ置いとく。ここ置いとく。いやここ置かんでしょ普通。どうしたんですかね。その木あるんで伐採伐採とかで来たのかもしれないすごい人いますね。しかもさっき車止めちゃったよとかって普通言いますよね。川に捨てたい。ちっちゃいですけど可愛いですね。でもやっぱみんな太ってますね。お腹ぽっこりするぐらい。見えますね。思いっきり。見えますよね。1匹じゃないですね。2、3匹いますね。いますね。餌だっていうのが分かってるかもしれないですね。でも見向きもしない。見向きもしないですね。逆に餌だからこう人が来て投げてるっていうふうに思って食わないのかもしれないですね。反応ないですね。ですね。落ちた。あ、話しちゃった。もう食わないかな。この方噛んでますね。ここですね。これ噛んでる。ここですね。噛んでる。あ、本当だ。おお。オートリリース。大きいのみんな釣られちゃったのかな。それは何？いや、すげえちっちゃい。かわいい。かわいい。イワナかわいい。かわいい。こんなちっちゃい。小さい。
早速釣れました。早速ナイス。落ちちゃった。これも太ってますね。すごい餌よく食べてますね。ああ、いいですね。すごいです。はい、ありがとうございます。はい、OK です。こういうです。来た魚を上流から離します。あ、結構立派な釣り具屋さん。釣り具屋さん。いや、立派な釣り具屋さんですね。ようやく釣れました。ようやく釣れました。今日はこんな日で終わるのかも。ありがとうって感じですね。今日またちっちゃいですね。いやっぱちっちゃいですね。でもまあ釣れるだけ良かった。でも最後釣れたから良かったですよ。とりあえずここにはいるって。ですね。は前回来た時倍ぐらいの大きさのやつがいたんですい。今日は厳しかったんですよ、ここね。ですね。足跡もありましたね。何回とか。ええ。